営業の自由を不当に制限するとしています。東京都内のタクシー運賃が強制的に値上げされるのは違法だとして、タクシー会社のロイヤルリムジンなど2社が運賃変更命令の差し止めなどを求めて東京地裁に提訴しました。私どもが仮にこれ値上げをして顧客を失うことになれば誰が責任を取るのか。タクシーが供給過剰の恐れがある地域では法律上一定の幅で料金を設定する必要がありますが、燃料費の高騰などを理由に東京23区などでは今月14日からおよそ 14% 値上げされました。会社は従来の料金を維持していて、このまま営業を続けたいとしています。